こんな症状はありませんか？パパ、ママ来て。パパなんか変だよ。ちょっと待った。それって睡眠時無呼吸かもしれませんよ。日本での睡眠時無呼吸症候群の数は推定500万と言われていますが、症状に気づいていない方がほとんど。あなたの周りにも隠れ睡眠時無呼吸症候群の人がいるかもしれません。まずは睡眠チェックから。レスメド